どうも皆さん、ティクです。いやー、1年ぶりぐらいにね、マルスの体重を測っております。こんな画角から始まってるのはですね、最近撮らなかった理由の一つもあるんですが、カメラの調子があんまり良くねえんすわ。ということで、前半喋ってたのがなくなっちゃったので、もういきなり体重から見せます。1年前よりもね、1キロぐらい軽くなってるんですよね。ちょっとびっくりしました。私ね、正直ちょっと体重増えたんじゃねえかなと思ったんですけど、逆でしたね。減ってました、この1年で。一時期、体重を減らすプロジェクトをちょっと頑張ってたんですよ。その効果が出てるみたいです。ここ最近またちょっと食べる量増えてきてるかなって感じはするんですけど、どうやら私とマルスが頑張ってご飯の量を減らしてたのは、いい効果が出てたんだなというのは実感できております。はい。ちょっとマルス見ていきましょうか。はい、変わらずこのね溶接用の手袋を使ってます。はい、いやあのね多分ねご飯と勘違いしなかったら噛んでこないと思うんすけど、まあ、念には念をっていうやつですよね。本当にどうですか、めっちゃ久しぶりに映ってる気がする。全然ピント合ってないけど顔に。飯だって勘違いしなきゃね多分大丈夫だと思うんだよね。おっとっと、おい、今の入れ方めっちゃ危なかったね。はいはいはい、分かったって。よいしょ、先生、先生、何すんの、そんな。ちょ、入って入ってください。スネークフックがね、うちはないんで。いやー、本当はね、ハンドリング昔はもっとできたし、今も多分頑張ればできるんでしょうけど。はい、分かったって分かったって分かったから一回入ろう。一回入ってから決めようや。いろいろ。そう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 。仲良くできると思うね、俺ら。はい。さって、さっとやる。これは大事ですね。力づいてみましょう。前動画を撮ってる時にあんましなかったんですけども、このね、ケージ上げた状態での接射っていうの、久しぶりですよね。全然ピント合ってないけどね。カメラの操作難しいな、久しぶりにやると。全然ピント合ってないね。この辺がもうこのカメラの限界なのかなって感じがしますね。はい。いやー、元気にしてる姿をちょっと久しぶりに見せることができてよかったなと思います。マルさん元気にしてますよ。全然元気です。ちょっとね、人がこの今の飼育部屋に入る時間がとても短くなったので、人間に対する警戒心みたいなのは上がってると思います。部屋に入るとちょっとね、警戒態勢毎回されるんで、距離は遠くなったなって感じがしますね。で、1年前のあの時っていうのは、餌の匹数をですね、半分ぐらいにしてました、今の。もうちょっと痩せさそうと思って。まあ、それは、いろいろありましたよね。コーンスネークがなくなったりとか、レオパがなくなったりとか、そういったことがあったんで、それの反省を、して、ちょっと痩せ気味にして飼うっていう形でやろうと思ってやってました。その効果はすごく出てたみたいですね。最近また、動画上がってますけど、餌買う場所変えて、まあ、すごくいいところなので、そのご飯にしてるんで、ちょっとまあ、食いがいいんですよ。だから、ちょっとまた量増えてるなって感じはあるんですけど、よかったです。だいぶ減ったんですね。なんか体型見た感じ、俺太ったなって思ってたんだけど、あれだな、力抜いてたんですね。今さっきハンドリングしたから、胴体の、このね、胴体の方のところとか、形がキュッてしてますけど、これね、出す前はね、ほんとべちゃーってなってて、だらーんとしとったんで、俺、それがね、すごくね、太ってるように見えたんですけど、違った。力抜いてただけだったんですね。で、顔だけスッて持ち上げてた状態。あんまり警戒してなかったんだな、そう考えると。すごくなんか人に対して慣れなくなって、警戒体制されるなって思ってたんですけど、存外、そうでもなかったのかもしれないですね。ちょっとこう、ね、顔を持ち上げて様子は伺うけど、みたいな。音だったんかもしれないですね。はい。こんな感じです。もう、ケージでかくするでかくするっつってね、でかくするでかくする詐欺になってますけども、ちょっとね、いろいろね、入りようなことがあったので、後回しにしちゃってると言ったらちょっと大変聞こえは悪いんですけども、ちょっとまあ、後にしちゃってるとこありますね。まあ、意外とちっちゃくなったせいか、なんか最近ね、ケージの大きさなんかでかくせんでもあれ大丈夫じゃねって思ってたんですけど、それは1キロ痩せたってことが原因だったんですね。まあ、ダイエットうまくいったみたいでよかったです。はい。顔には全然ピントが合ってないですが、たまには、ちょっと撮ってみましたということで、あんまり長くならないようにしようと思ったんで、今回これぐらいにしたいと思いますが、はい。またちょっと、撮れる時には撮っていきたいですね。触れ合わないとダメだなと思ってます。本当に。
あんま積極的にハンドリングする生き物ではないですが、もうちょっと触れ合うのとね、ダメだなと思ってますんで、ちょっと気をつけたいなと思います。はい。ということで見ていただいてありがとうございました。またよければなんか別の動画でお会いしましょう。ずっと出てくるな。また。はい、入ろうね。